金田さんが一番速い頃ってのは、まあ、スピードがなかったでしょうが、どのくらい出てたと思うんですか。間違いなくね、155キロは超えてますよね。はい、それで気が入った時、もう最高に入った時っていうのは、ですかね、それ以上はもう完全に出てると思うんですけどね。絶対まともにいけば勝つこと分かってるんです。そんなもん、自分がピッチャーっていうのは本当に強くて調子のいいのはどんないい打者でも打て危ないね。これもカーッと